今日は東京の共立女子大学の学生4人が志津川中学校を訪れ、1年生41人と一緒に調理を行いました。メニューは大学生と中学生が一緒になってレシピを考えたもので、南三陸特産のタコやワカメなどを使った焼きそばなどを作りました。南三陸町では5年前から共立女子大学と連携して地元の水産物や農産物を活用しながら子どもたちに食文化や環境への理解を深めてもらう取り組みが行われています。地産地消で地域の食材は使えていいと思います。南三陸町には美味しい海の幸とかいろいろな山の食品とかもあるので、ぜひ食べて使ってみてほしいです。今ある南三陸の食材の、魅力を食を通して伝えていくことで今後の南三陸の発展にもつながるかなと考えます。出来上がった料理を教室に運んだ生徒たちは改めて地元食材の良さを感じながら味わっていました。